はようございます。はい、おはよう。本日はよろしくお願いします。はい、お願いします。株式会社三光堂の取締役会長です。大野正和と申します。必ず会社の経営と結びつくようなことにチャレンジしてきたの。財産言ったら何か言ったら人と容器、この2つしか財産はないので、まあそれがね、債務の私の仕事かな。今何されてるんですか？これね、額取りって言って終わった花を取ってるということなんですね。はい、蜂がね、蜜を吸いにこういう感じで、やっぱり集中してないとひどい目に遭うと。まあ大体毎朝2時間ぐらいこういうようなことをやって、まあ、維持してると。遠くから見させていただいたんですけど、めちゃくちゃ綺麗ですもんね。ここをね、散歩する方たちにも楽しめるような家作りをしたいなと思って、これは全部自分で植えた木ばっかりで、プロに任せればまあ簡単なことなんだけども、それではなかなか自分として納得いかないことで、全部自分でやってると、こういうことですね。みんな思い出が詰まってる木でね、で特にあの大きい葉っぱの木はあれ拳の木なんですよね。拳の木、今から10年ぐらい前か、種がたくさんできたの。新聞に種あげますよって広告出したのね。そうしたら、まあ、岡崎の方が成長して花が咲くようになりましたって、ありがとうございますという、ね、手紙が来ましたけども、一期一会を楽しむ、まあ、それも一つの健康法でもあるし、会社経営のね、あの一つのやり方かなというふうに思ってるんですけどね。ところが家族には非常に評判が悪いという切って前とかね、なんやこれはという、まあ分からん人にはしょうがないわね。この後でもお仕事ご準備、何時ぐらいに今日は出られる予定ですか？いいよ、いっぺん中入れや。 ありがとうございます。休んで。すごい、これ私の家ね。絵も描かれてるんですか？そうこれは何を描かれたんですか？これはボタンやね。本格的ですね。でも目的はね、観察力を養ういうことで、私は必ず会社の経営と結びつくようなことにチャレンジしてきたわけで、この水墨も今の観察力、これやっぱりね、今になると良かったんだよね。で私囲碁とか将棋もやるわけね。でそれは全て先を読むことね。だから上手とか下手とかっていうんじゃなくしに、そういう思考を常にできるかっていうのが、いわゆる今風で言うと持続可能なものの考え方等ということよね。はい、綺麗。あなたはもうわざわざ東京から来てくれたから、はいはい、私の特製のスペシャル料理を作っていたんで、これすごい美味しいよ。本当ですか？うん、要はこれね、トマトを酢につけて非常に体にもよく。これはなんていう料理名なんですか？これ私流の料理。どうぞ。ありがとうございます。いいんですか、食べて？はい、どうぞどうぞ。いただきます。はい、どうぞ。おいしい。すごいですね、本当に。料理もして、絵も描けて、趣味ですね。なんか何でもできる。私的に言うと趣味やないよね。はいはいはい。
もう一つの力量アップだっていう感じなんよね。ベクトルは会社経営のための一つの施策で、私的には会社はね、大きくしたくないんやわね。自分、家族、あるいは従業員が幸せだと思ってくれやそれでいいと、私が最終的にたどり着いた人生観なんやわね。これから何をされるんですか？これからもうね、服を着替えて出勤っていう感じ。これからどちらに行くんですか？これから会社へ行きます。すごいおしゃれですね。いやいや、もうこれは私のトレードマークみたいなもんで隣に座らせていただいて、いいよ、荷物をさ、移し替えれば、はい、すいません、ありがとうございます、うん、まだ現役で運転されてらっしゃるんですね。いや、岐阜はね、車ないと。そうですよ、ね、東京はね、いらないけども、岐阜の場合は基本的にはラジオとかも聞かずに行かれるんですか、車の中は。車、はい、基本的にはもうね、車集中、運転に集中。あ、なるほど。本社ですか？はい。一応全部きれいになってるかを、まあ、チェックしてくれることやわね。ちょっと見回るみたいな。そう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 。なんで見回るんですか？まあ、私ども 5S いうのを盛んに言ってるんですけれども、整理整頓、清掃、清潔、しつけ、ね、整理整頓、そういうことが行き届いている会社か、まともな会社かいうのはもう入った瞬間に大体分かる。最初の3つはできてるんだけども、いわゆるしつけまでには行ってないと。で、清潔いうのも、ね、感覚問題だからね、清潔っていうのも、まあ、それが大事なね、商売の基本だということだね、昔から、はい。まあ、向こうからね、さくらんぼね。あ、こちらにも。あれ、さくらんぼね。果物育ってる。そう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 。なかなか大きくならない。なんでこんな果物育ってるの？果物育ててるいうことは、まあ、実が出るいうことは、ね、成功した証だよということと、お客さん、来客、そんなに私の来るわけじゃないけど、たまに来る人がいるのね。そうするとちょっとこっからもぎ取って、これどうぞとやると宣伝効果が非常にいいと、こういう発想です。はい、はい、どうぞ。ありがとうございます。はい、絵がいっぱいだ。これ、私の絵ね、全部。あ、そうなんだ。めちゃくちゃ大きい。全部、小野さんが描いてある。そうそうね、描いてあるね。すごい。ネタボバスターズルームなんですね。小野さん、ここでやられるんですか？私はね、これなんや。けん玉ですか？まあ、なかなかね、これ、集中いるんよ、これ。ふっと上げるタイミングと、いろんな意味でもう今ちょっと緊張しろよ。おお、こういう風だよ。すごい。こんなまあ、精神を集中するには非常にいいよね。なるほど、うん。
倉庫で蛇を発見して大声を上げてたとかですか。あ、そうなんですか。倉庫で蛇を出た。私蛇はもう大嫌いで、あの トカゲのね、可愛らしいのが古いゴムで片付けてたら、ね、すごい慌てて出てきたそうですそれは見て面白かったっていうやっぱ年齢重ねてくると、やっぱりいろんなことに挑戦したりとか、新しいことに興味を持つっていうのがなかなか少なくなってくるかなと思うんですけど、失敗してもいいからやってみたらいいんじゃないかっていうのはいつもそうやって言われるので。実際に言われるんですか。実際に言われるので、でもやってみて、そうすると新しいことを気づくことが多いと思うので。私も勤続23年になりますので、勤められるってことはやりがいも感じているっていう。演劇の話はされました。はい、あ、されては言いましたけど、さっき言ってた挑戦っていうことでやられたんだと思うんですけどね、なんか間違ったりしんかなってちょっと心配がしますけどこっち見てる方がドキドキしてて本当に何にでも挑戦されてる感じです。そうですね、やっぱりやろうと思ったらすぐ行動に下げるんだなって思うので、そういうところは人生の先輩として見習っていかないといけない。じゃあこの後どこ今度、はずみの営業所。営業所うん、乗ってくれる。あ、本当ですか。ありがとうございます。うん、ちなみにここは何をしているところ。これは専門用語で言うと充填工場、はい、要は小分けをしている場所ですよということですね。で、作ってるのはメーカーが作ってるのを、あそこに見える CE コールドエアポレーターに入れて、まあ、いろんな容器に詰めるっていうことですね。はい、まあ、そういう工場ですよという。ちょっと中案内していただきたいと思います。まあ、こういういろんな容器がありますけれども、空だけどもこんで150キロあるわけで。150キロ中身入れると400キロぐらいだろうね。はい、これ総勢何本ぐらいあるんですか。1万とかそのぐらい持ってるから。これだけボンベに自社の名前があると壮観ですね。これは今詰めてるんだよね。これは一気に詰めると非常に危ないんで、ゆっくりゆっくりゆっくり詰める。はいはい、この圧力がここまでいく状態で詰めなさいっていうことになってるから、基本的にこの容器が5、6万1本するわけね。で、売ってるのは3000円かそこらのもんですから、非常に息の長い、まあ、ビジネスっていうことよね。だからガス業界の財産言ったら、何か言ったら人と容器、この2つしか財産はないよね。大野さん、はい、なんか服装も変わって どうしたんですか。いや、こうあのボランティアでやってる岐阜市の街中案内人のユニフォームです。はい、一応こういう格好をして、まあ、案内をすると。まあ、あくまでもボランティアだから、まあ、時間が空いた時に、まあ、そういうことをするということですね。はい、ここはどこですか。ここはね、鵜飼ミュージアムということで、河原で、魚を取るという、まあ、1300年の鵜飼の伝統があるということですね。こんにちは。今日はよろしくお願いします。今日は暑いね。はい、どういたしまして。はい、こういう感じです。竹田信玄もさすがの武将で、一番おいしい、まあ、こう船の底から見た情景が。あ、本当だ。動かない状態でじーっとしてるいう。年取ってくるともう白髪になってきます。はいはいはい。
アをね始めたきっかけ言いますか、案内をすることによって本当に一期一会っていう、まあ、人生でいう、まあ、一つのね、ことができるとやってみたらね、あこれはいいということで、まあ、参加するようになって、やらないとなんか調子が出んなというぐらいの、まあ、一つのね生活のリズムに、まあ、なってると。その傘とか、はい、傘はね最初聞いたら安いもんだと思ってたのがはっきり言って、そしたら7万円ですって言われて、でなおかつ素手で触ってくれるんだと、こんなに人気あるならこれ私の営業のやり方にしようということで、いつも傘持って歩いてると、こういう他の人は誰もやってないから、私にやり方傘の方にするっていう感じでやってると。反響的なものはどうですか？それはね、みんな、ね、やりたそうな顔して見てるわけね。やりたいですか？とりあえずやってみたいですよ。じゃあ私は傘使って写真撮ったらって、いうところから会話がスムーズになってくるね。きっかけタイミングがね、今これがいい小道具になってて、こういうボランティアはずっと続けていくんですか？そうね、誰かがやらないともう本当にね、岐阜の人って地元のことを知らなさすぎるのね。もうほとんどの方が岐阜のことを知らないの。やっぱりもっと知ってもらいたいっていう思いが強い。そう体力が続く限りはやってきますよということですね。はいはい。山が綺麗に見える山側として、一日密着させていただいてありがとうございました。いえ、こちらこそね、今日は天気良かったでいいですね。本当に天気良くて大丈夫。まあ普通の感じで、ずっとねおりましたから、まああるがままの姿だと思います。はい。今日一日を振り返ってみて、まあ私の人生観は、まあ、ある意味魅力ある会社、背伸びしない形での経営のやり方いうのもね、なおかつ、まあ、私がいろんなものに、チャレンジしたのはやっぱり最終的には経営に結びつくような、ベクトル合わせを常に、まあ、して、やってるいうのが、まあ、私のいろんなものにチャレンジする意味合い、あるいは目的もそういうところにあるということをね。最後に今後なんか目標ってあったりしますか？まあ、ある意味ね、あ元気にやってるなというような、あるいは、一期一会でない人の中にはね、できてくるとやっぱり姿を見て元気にやってるなということが、まあ、人のね、励みになればいいんじゃないかなと。またそれが人生における役目でもあるんじゃないかなと、まあ、こんなふうに思っております。はい。これからを担う人をまた入れたいということで、時代を担う人を作り上げるということやね。会社的には新入社員の教育を、まあ出せるのも一つのやり方なんだけど、でも会社の、ね、真髄を、まあ、教えるのにやっぱり自分がやってきたことを自分自身が伝えないといかんのではないかということで、最後の私の仕事かな。これが大野さんのおすすめうな重。そうこれが一番やもんね、おかみさん。そうですね。ね、はい、いいですか、お手伝い。はい、あげます。うわ。すご
ぱりうなぎも元気の源なんですかね。そう、ちゃんと用意しましたんで味わっていただければというふうに思います。ありがとうございました。はい、どうぞ。